悲しみの向こう、片柳宏。4月25日。語れること。自分が大切にしているものの良さを語るなら何の問題もありません。しかしそれが他のものより優れていると言い出すなら問題です。なぜなら私たちは他のものについてよく知らないからです。知っていることだけを語るのが良いでしょう。